いよ明日だね。もちろん、もうやる気とやる気と絶対やってやるっていう気持ちでいっぱい。最初は何をするかも決まらないし、何をしたらいいかもわからないし不安だったんだ。でもあなたと一緒に決められてよかったと思う。ずっと付き合ってくれてありがとう。そうだね。じゃあソロライブを無事成功させてもう一回話そう。それにあなたとも今まで以上に心が通じた気がするな。